ふむ。今日はなんだか辛い仕事ばっかりだったな。さすがの私も重い荷物ばかり持っていると腰が崩壊するぞ。ということでこんにちは。新上司あんだ。本日はどうもよろしくお願いするぞ。お客さんか。どうぞ入ってくれ。どうも、青葉ハルトだ。今日はよろしくな。青葉か。素行の悪い奴という噂は聞いている。ところで今日の相談は何だ？今日は新井貴浩選手の査定の歴史を紹介してほしい。今では芸人と言われているが、そんな選手がプロでどんな活躍をしたのか気になるからな。了解だ。それじゃあやっていくぞ。開始。それではこれから新井貴浩選手の査定の歴史を紹介させていただく。まずは新井さんの紹介を簡単にさせていただくぞ。新井貴浩選手は1998年ドラフト6位で広島東洋カープから指名された選手。県立広島工業高校卒業後、駒沢大学を経てプロ入りした選手だ。高校時代甲子園出場することはなかったが、1994年の鳳凰大畑全国高等学校野球大会に在日韓国人チームの4番打者として出場し、ベスト8になったぞ。おお、すごいな。さらに駒沢大学では4年時に日米大学野球で打率5割を記録。同年秋のリーグ戦では打点王とベスト9を獲得した実力者だ。ただプロ入り前は大学通算2本塁打で肩が弱く、スローイングに難があるとされ、主に守備面に不安があることが語られているな。確かドラフト会議前に大学の先輩である野村健次郎さんから強い推薦があったんだよな。果たしてここからどんな選手になっていくか楽しみだ。それじゃあ新井さんが収録されているパワプロ7から見ていくぞ。こちらの新井さんは1999年度の活躍が考慮されているな。ミートは低いがパワーは高く、肩力も D と入団したばかりと考えると優秀な能力だと思うぞ。特殊能力広角打法もありこれからの成長が楽しみといった感じだな。1999年度は53試合出場し打率2割2分1厘、7本、14打点、21安打、盗塁1を記録した。この年は春季キャンプで主軸打者として活躍していた金本智明や江藤明の打撃を見てレベルの違いを痛感させられ、自分はプロでは通用しないのではないかという不安も抱いていたそうだ。そんな新井さんは当時大学の先輩でもある大下剛ヘッドコーチから朝から晩まで徹底的にしごかれたらしいぞ。あ、朝から晩まで？ああ、このことについて新井さんは、僕を甘やかすことは決してせず、怪我でもしたらそれまでの選手という気持ちで指導していた。というコメントで大下さんを表現している。このコメントから相当きつかったことが予想されるぞ。大下さんはそれだけ新井さんに期待していたってことか。1999年シーズンは新人ながら期待以上の成績を記録したため、FA で巨人に移籍した江藤選手の枠を埋めるポスト江藤として期待されていたんだ。新井さん自身ももし江藤さんが広島に残っていたら今の自分はなかっただろうと当時を回顧しているな。つまりこのシーズンはチャンスの年だったということだね。続いてパワプロ8の能力。こちらは2000年度の活躍が考慮されています。ざっくり見ると打撃面が強化され守備面は劣化。三振男は継続、そしてチャンス罰がついていますね。この年の成績は92試合出場し打率2割4分5厘、16本、35打点、51安打、盗塁3という結果で終了。プロ2年目で16本打つという才能の開花。ここで一気に実力アップを果たしたな。プロ2年目の2000年は特別強化指定選手に指名され、カープからすれば来年以降の活躍が最も期待されている選手だったろうな。気になる部分があるんだけど、16本打って35打点って少なくないか？まあこの頃の広島は5位でそうでもなかったからな。巨人と比べてはいけないぞ。続いてパワプロ9の能力。パワプロ9では124試合出場し打率2割8分4厘、16本、56打点、89安打、盗塁2を記録。こちらは2001年度の活躍が考慮されているな。ミートがアップし三振が消え、肩力もアップ。全体的に能力アップしていることがわかるな。2001年は規定打席に届かなかったもののレギュラーに定着し124試合に出場。江藤選手の抜けた穴をしっかりと埋める活躍をしてくれたな。この年は山本新監督が就任し、立川前監督が育てていた東出選手や新井さんをスタメンで起用。さらに木村選手を1番に据えるなどテコ入れを図った年になったな。なるほど。打順が大きく変わった年になったんだな。この年から新井さんはレギュラーに定着。来年どんな活躍をしてくれるのか期待が高まるな。続いてパワプロ10の能力。パワプロ10ではポジションがファーストになり、パワーをさらにアップ。
チャンス、初球に強くなるも左投手に、三振がついてしまったな。2002年は140試合出場し打率2割8分7厘、28本、75打点、147安打、盗塁1を記録。2002年は全試合にフル出場しプロ入り初の規定打席に到達。さらに28本塁打を記録したことによりオールスターに初出場することになったな。3年目でこんな成績を残せるとはすごいな。確かに28本も打ってればそうなるか。また、入団当初から目をかけていた当時の広島球団オーナーの松田康平さんが7月10日に死去した。その松田さんが他界した直後のオールスター第2戦で本塁打を打ち、松田さんへの手向けとしたエピソードがあるぞ。いやかっこよすぎだろ。オーナーにも期待されていた新井さんの渾身の一打だろうな。恩義をしっかりと結果で果たす。そういう部分がかっこいいよな。続いてパワプロ11の能力。こちらは2003年の成績が反映されている。チャンスに弱くさらにサブポジ2の赤徳、三振といまいちな能力。ミートも再び F になってしまったな。そんな新井さんの2003年の成績は137試合出場し打率2割3分6厘、19本、62打点、115安打、盗塁2を記録。前年と比較すると全体的に成績ダウンしたことが伺えるな。まあ28本なんて簡単に出ないだろ。2003年は前年オフに阪神に FA 移籍した金本の後を継ぐ形で開幕から4番に座ったが、打撃不振に陥って後半戦からはシーツ選手に4番を譲ったな。2003年はチームリーダーが不在でそれが相当応えたようだ。4番というのもあって責任感を感じていたのもあるかもしれないな。新井さんはチームメイトからの評判も良く、いい人ということで評判だ。そういうのもあって人間関係が成績に大きく影響するのかもしれないな。そんな状況は翌年も続くことになる。続いてパワプロ12の能力。こちらは2004年度の成績が考慮されている。103試合に出場し打率2割6分3厘、10本、36打点、69安打、盗塁3を記録。前年よりミート、捕球をアップし満塁男、逆境、ローボールヒッターを追加。というより新井さんって捕球めちゃくちゃ高いんだな。エラーは全くしなかったんだろう。2004年は前年に引き続いて打撃不振が続き、ボールを待ちすぎて追い込まれ悪いボールに手を出し、打ち取られるパターンを繰り返したため。シーズンを通して103試合の出場にとどまり規定打席にも届かず終了。今までついていた三振の癖が分かった気がするな。なるほど。球を待ちすぎているのか。確かにそうなると追い込まれる確率も増えるだろうな。確かに新井さんは2002年124、2003年120と三振がめちゃくちゃ多い。おそらくこういう癖がこの頃からついていたんだろうな。もっと積極的に行った方がいい気がするな。また、同年12月に結婚を発表し、披露宴の席では山本浩二に叱咤激励されたとのこと。ちなみに山本浩二さんは新井さんが憧れた選手だな。さすがミスター赤ヘル。続いてパワプロ13。一体何が起こったのか。新井さん、覚醒。こちらは2005年の活躍が考慮されており、ミート D、さらにパワー170と一気に成長。左打者を得意となりパワーヒッター、さらに前年 B だったエラー回避が G になっているな。なんでエラー回避が B から G になってんだよ。2005年の成績は142試合出場し打率3割5厘、43本、94打点、165安打、盗塁3を記録。そして初となる本塁打王を受賞したんだ。すごい。これは覚醒という言葉が合うぞ。2005年に新井さんはある欠点を克服したんだ。それは待ってしまうということ。これを内田純三コーチの指導によるフォーム改造と、初球から積極的に打ちに行く打撃スタイルに変え、その結果3割、43打点ととんでもない成績を残したんだ。6月28日の大阪神戦ではリチャード・ランスに並ぶ球団タイ記録の6試合連続本塁打を打ち、さらに守備面では三塁手としての出場が中心だったが、シーズン終盤は打球を右肩に受けた影響から、栗原健太と入れ替わりで一塁手として出場する場面もあり、初のベストナインを一塁手部門で獲得したな。ちなみに FA 権については、一つのチームで選手生活を終えるのが理想、FA そんな選手じゃないと発言。まあこれが盛大なフラグになってしまうのだが、今年で一気に頭角を現したんだ。すごいな。それだけ広島カープに愛があったのか。やはり出身が広島で広島カープに憧れたからというのもあるんだろう。ただこの成長は本当にビビったな。43本なんてパワプロの架空選手でもそうそう打たないよ。村上と岡本は打つけど。続いてパワプロ14の能力だ。こちらは2006年の成績が考慮されている。
前年より能力は落ちたがミート D、パワー A をキープ。パワーヒッターは消えたものの固め打ちを習得しているな。2006年度の成績は146試合出場し打率2割9分9厘、25本、100打点、69安打、盗塁1を記録。サブポジの一塁手が消えたな。2006年の3月に開催された第1回 WBC の日本代表に選出。二次リーグの韓国戦では一打逆転サヨナラの場面で空振り三振に倒れるなど結果を残せず、出場機会はごくわずかだったな。そしてマーティレオ・ブラウン監督が掲げていたケースバッティングを心がけたのが実を結び、100打点を記録。ただし選球眼の悪さを指摘されたな。ケースバッティングってなんだ？ケースバッティングとはチームの勝利につながるためのバッティングという理論だ。この状況はバントをした方がいい、打った方がいいなど、まあチームプレイ丸みたいな感じだ。なるほど。そしてオフにはカープが好きだし、いられるならずっといたい。このチームで優勝したいと語ったな。ちなみにこれもフラグだ。フラグ多いな。続いてパワプロ15。パワプロ15になるとミートは C になりパワーは低下。ただ特殊能力は増えエラー回避が B に大幅アップしたな。なんだろう。エラー回避に真ん中がない。また、守備位置も三塁手に戻ることになった。2007年の成績は144試合出場し打率2割9分、28本、102打点、161安打、盗塁1を記録。2007年は自己最多の55四球を選び、守備では三塁手として最多の守備機会でリーグトップの守備率を記録。シーズン終了後には北京オリンピックアジア予選圏第24回アジア野球選手権大会に全試合で4番一塁手として出場し、日本代表の五輪出場権獲得に大きく貢献した。そして国内 FA 権を所得したな。FA 権。ああ、そんな新井さんはなんとすぐに FA 権を行使。理由は自分を厳しい環境に置き、そこでどう変わっていくか、挑戦する気持ちが出てきたとのこと。残留に傾いた日もあれば、宣言しようとした日もある。その繰り返しで焦っていたという状況の中で、1ヶ月間悩み抜いた末残留したら、いつか後悔するかもしれないとの考えに至ったそうだ。ちなみに記者会見の席ではカープが好きだから、辛かったです、喜んで出ていくわけではない。FA なんてなかったらよかったのにと涙ながらに発言したな。あれ今辛いですって。ああ、野球ファンなら辛いですという軟性用語を聞いたことはあると思う。辛いですはこれが元ネタだ。FA 権行使宣言を受け、複数の球団が新井の獲得に乗り出したが、絶対的な存在の金本がいる阪神が圧倒的に有利な状況にあったため、他球団は獲得を見送ったとのこと。そんな広島との悲しい別れを告げたが、なんと会見後に阪神関係者と満面の笑みで会食しているところを目撃された。このことにより新井さんは辛井さんと呼ばれるようになり、このインパクトが強かったためか。以降も辛げ、スライダー、ファウル辛いのように、新井さんが何かすると辛いにかけた造語が生まれていったな。なるほど。これが元ネタだったのか。そしてパワプロ2009。阪神時代編が始まる。こちらは2008年の成績を元に作られた新井さん。ミートが D になるも守備面は大幅強化。守備 C になりなんとエラー回避 A という査定を受けた。2008年の成績は94試合出場、打率3割6厘、8本、59打点、盗塁2を記録。この年に新井さんが移籍した最大の理由が新井の実況、阪神の4番に記載されている。移籍の最大の理由はもう一度金本と一緒に野球がしたいという理由。FA がなければ金本が出ていくことはなかったし、金本がいれば自分も移籍を考えることはなかった。という感じで FA に対して苦言を呈している。会見では金本本人に迷惑が及ぶとして自重したが、本心で思っていたことはこういう理由だったそうだ。金本さんのことを尊敬していたんだな。また、阪神に移籍した後も今でもやっぱりカープの試合は気になると古巣への愛着を口にしていたそうだな。新井さんのカープ愛はすごいからね。わかる人にはわかる。また、2008年広島と対した公式戦では広島時代のレプリカユニフォームがグラウンドに投げ込まれたほか、広島ファンから大きなブーイングを受けながらも、3打数2安打2四球でチームの勝利に貢献したというエピソードもある。また、同月12日の対横浜ベイスターズ戦で通算1000本安打を達成。しかし、前半戦終了間近になって腰痛を訴え、一時登録を抹消されて以降は不振に陥ってしまった。そして北京五輪の日本代表に選ばれるも腰痛の影響で満足な打撃はできず終了。帰国後、腰椎の疲労骨折であったことが発覚してしまったな。それでも94試合出場してこれだけの成績を残せるのは大したものだ。しかもこの年に守備で自身初となるゴールデングラブ賞を一塁手部門で受賞しているからな。
新井さんの根性は凄まじいぞ。金本兄貴の打撃論も聞いてて本当にすごいからな。 YouTube であるからぜひ聞いてみてくれ。続いてパワプロ2010の能力だ。こちらは2009年の活躍が考慮されている。守備位置がサードになり打撃能力は変わらないが、エラー回避は D になってしまったな。またサードになってエラー回避下がったのか。すごい行ったり来たりしているな。2009年度は144試合出場し、打率2割6分、15本、82打点、145安打、4盗塁を記録。今シーズンは第2回 WBC の日本代表の一時候補者入りを打診されたが、腰の状態を理由に辞退。全試合スタメンでフル出場し、打撃成績は良かったもののリーグワーストの20併殺打を記録してしまったな。そして U26NPB 選抜対大学日本代表にはオーバーエイジで大会最年長選手として出場。ちなみに相手の大学選抜は斉藤佑樹選手、菅野智之選手などがいたな。うわ、そうか。もうそんな年になったのか。この動画での時間の流れは早いからな。しっかりと流れを感じ取るようよろしく頼むぞ。続いてパワプロ2011の能力。こちらは2010年の成績が反映されている。ちなみにパワプロ2011から全能力100段階になったぞ。能力値80から A ってことだね。ミート C、パワー C に低下。守備力、エラー回避は減少し、特殊能力はなくなったな。そして2010年度の成績は144試合出場し、打率2割6分、15本、62打点、177安打、盗塁7を記録した。2010年は長らく阪神の4番を務めてきた金本がスタメン落ちしたことにより、移籍後初めて4番に座った。それ以降ほぼ全ての試合で4番を打ち続け、自己最高の打率打点盗塁を記録し、2年連続のシーズンフルイニング出場を記録したな。さらにオフにトレードで弟良太が阪神に移籍してきたぞ。なるほど。ここで4番になって責任感が強くなったんだな。金本さんが勤めていた阪神の4番だったからな。そういう部分が新井さんを熱くさせたのかもしれない。続いてパワプロ2012。こちらは2011年度の成績から能力が設定されている。ミートは D になったが、守備力とエラー回避は向上。ただし早急2になってしまったな。2011年度の成績は144試合出場し、打率2割6分9厘、17本、93打点、148安打、盗塁王記録。打点王に輝いたな。2011年は3月に発生した東日本大震災を、当初予定通りの日程でシーズン開幕すると発表したセントラルリーグに対し、労組プロ野球選手会会長として開幕の延期を強く要望し、問題解決のため奔走したという話がある。その中で出場したオープン戦では、心身ともに疲労が重なり20打数以上の連続無安打が続いたが、選手会側の要求通り開幕の延期が決定した後は調子を戻したんだ。あの震災は新井さんの心にも大きな影響を及ぼしたんだな。その後震災被災地支援のため、2011年シーズンに打った本塁打1本につき10万円、打点1点につき5万円の義援金を送ると開幕前に発表。4月19日にサヨナラ安打を打っていた弟良太に続き、同22日に新井も4番定着後初となるサヨナラ安打を打ち、史上初の同年同一チーム所属の実況台揃ってのサヨナラ安打が実現。しかし交流戦に入ると打撃不振に陥り、さらに得点圏に走者を置いての凡退も目立ったため、二度にわたって4番から外れる経験をしたが、最後は4番に戻り、リーグトップの93打点で打点王のタイトルを獲得。また、併殺打と失策数もリーグトップだったな。そしてオフに再取得した FA 権を行使した上で新たに3年契約を結び残留。前年とまではいかないもののしっかりと結果を残し、多くの人に元気を与えたぞ。2011年は本当に色々なものに影響を与えた年だったよな。それでもこうやってプロ野球選手が表立って発信してくれる。本当に尊敬するぜ。続いてパワプロ2013。こちらは2012年の活躍が考慮されている。守備力はまたしてもいい？ F になりメインポジションはファースト。初球、チャンスがついたな。そんな新井さんの2012年の成績は122試合出場し、打率2割5分、9本、52打点、115安打、盗塁1を記録。2012年は開幕4番で迎えたが、以前より抱えていた慢性的な右肩痛の悪化により打撃不振に陥った。5月初めには6番に降格、それまでの2年間4番でのスタメン出場がなかった金本に4番を明け渡したな。この年はスタメンから外れる時期もあって結構焦る年だったろうな。それでも7月29日の対横浜ベイスターズ戦で、同じく先発出場した良太と共に本塁打を打ち、31年ぶり3組目の兄弟同一試合本塁打を記録。
しかし右肩後方関節心損傷、腱板不全断裂、腱硬化滑液包炎と複数の大きな怪我を抱えながら試合に出場していたことが明らかになり、12月には日本プロ野球選手会会長職を島本博に譲ったな。いやいや、この状態で試合に出るってすごいな。この状態でこれだけの結果を出せれば相当なものだよな。続いてパワプロ2014の能力。こちらは2013年度の活躍が考慮されている。基礎能力はあまり変わらないが、補給は D。青特殊能力はチャンス以外消去されているな。2013年度は140試合出場し打率2割6分7厘、15本、70打点、127安打、盗塁2を記録。2013年は2005年以来の開幕ベンチスタートとなったが、その後スタメンの機会を得て、6月8日の対千葉ロッテマリーンズ戦で成瀬義久から本塁打を打ち、通算1000打点を達成。オールスターゲームにも出場し、2戦目で決勝打を含む3安打1打点を挙げて阪神の選手では2006年の藤本敦史以来7年ぶりとなる MVP に選出され、さらに3戦目では2安打を打ち敢闘賞を獲得。しかし後半戦は徐々に成績を落とし、終盤には5番を外されたりスタメン落ちすることもあったそうだ。年齢も36歳で体の衰えも来ているかもしれない。そんな中これだけの成績を残せれば十分すごいもんな。ああ、それで140試合出場はすごいのだが、翌年ある選手が加入したことによりスタメンの立場が危うくなる。続いてパワプロ2014アップデートによるシーズン終了時のデータ。こちらは2014年度の活躍が考慮されている。ミート以外の基礎能力は全く変わらないが、左投手 F がついてしまった。成績は94試合出場し打率2割4分4厘、本塁打3本、31打点、43安打、盗塁0を記録。2014年には、ポジションの重なる長距離打者のマウロ・ゴメスが加入し、4番1塁の座をめぐってゴメスとの競争になった。新井はゴメスの調整遅れを尻目に、春季キャンプで和田豊から MVP に選ばれたが、シーズンに入るとゴメスが4番1塁に定着し、新井は代打や3塁の控えに回った。5月10日の対読売ジャイアンツ戦で、7回裏に代打で敵地打を打つと、9回裏に両太も代打で安打を記録したことによって、同一チーム同一試合における代打での兄弟安打を初めて達成。さらに同月21日の対オリックスバファローズ戦では、自身9年ぶり、阪神移籍後初めての代打本塁打を記録。しかしシーズンオフには、規約を上回る大幅減俸通告を受け、また翌年も代打中心になることが確実視されていたこともあって、11月4日に球団に自由契約を申し入れ、了承された。そして12月2日に NPB から自由契約選手として公示。これにて新井さんは阪神を去ることになったな。なるほど。同期は大幅な年俸ダウンか。それなら仕方ない気がするな。そんな2014年11月14日に、なんと広島との契約合意が球団から発表。背番号は、プロ入り以来着用していた25ではなく、28に決まった。もう28なのか。ただし自由契約前に阪神から提示されていた年俸は7000万円で、広島との契約はそれをさらに下回る2000万円だったが、この条件を即決で受け入れたとのこと。それだけ古巣の広島カープに戻りたいという思いがあったのかもしれないな。今新井さんはカープのイメージがついているけど、ここでカープに移籍したんだね。結構阪神時代長かったな。即決で受け入れたのもそれだけ広島カープに行きたかった。そんな思いが伝わってくるな。続いてパワプロ2016の能力だ。こちらは2015年の活躍が能力に反映されている。ミート、パワーが D になり守備能力はアップ。左投手 D になりプルヒッターがついた。2015年は124試合出場し打率2割7分5厘、7本、57打点、117安打、盗塁3を記録。今シーズンは開幕直前に右肘関節炎を発症して開幕ベンチスタートとなった。遺跡の影響で罵声を受けるかもしれないと覚悟した開幕戦の初打席では大歓声。後にあれは一生忘れられない。今度は自分がファンを喜ばせたい。絶対に喜ばせると誓ったそうだ。確かに阪神に移籍した時はユニフォームをグラウンドに投げられたりしていたからな。あれを経験すると確かに大バッシング来ると思ってしまうよな。その後右の代打起用がしばらく続いたが、4月7日の巨人戦で復帰後初の4番1塁でスタメン入りを果たしてからは、故障したヘッス・グスマンに代わって4番に定着。5月9日の古巣阪神戦で初本塁打を放ったものの左中指を脱臼し、一時的にスタメンを外れることもあった。また、オールスターゲームでは敢闘賞を獲得。9月2日の古巣阪神戦で15年ぶりのホームスチールを成功させるなど、
怪我の影響を感じさせない活躍をしたな。広島に来てから心の迷いがなくなったみたいだな。そしてシーズン終了後には3倍増の推定年俸6000万円で契約を更改。そして2016年から再び背番号25を着用することも発表したな。なるほど。ここで25に戻るのか。そう考えるとパワプロで28をつけていた時期ってないんだな。パワプロ2015が存在しないからな。28の荒井さんは存在しない。続いてパワプロ2016アップデート後のシーズン終了データ。なんとミート、パワーは C にアップ。広角打法で怪我しにくさ F という評価を受けましたね。怪我しにくさ F。何かを感じるな。2016年の成績は132試合出場し打率3割、19本、101打点、136安打、盗塁0を記録。2016年4月26日のタイヤクルト3回戦史上47人目の通算2000安打を達成。続いて8月2日に、史上42人目の通算300号本塁打を達成。その後も連続出場による疲労を回避するため、先発を外れたり、試合終盤にベンチに下がるなどの配慮を受けながらも、シーズンを通して4番に座り、シーズン終盤まで打点リーグトップに立つなど好調を維持、チームの快進撃の原動力となったな。さらに優勝マジックを1とした9月10日の巨人戦で逆転勝ちし、25年ぶりのリーグ優勝を果たしたな。25年ぶり。だいぶ時間が空いたんだな。試合終了直後にチームメイトから胴上げをされたのも覚えているぞ。残念ながら日本一になれなかったものの自身2度目のベスト9を受賞。さらにリーグ MVP の受賞が発表表彰されたな。ちなみに39歳での同賞の受賞は、2010年に38歳で受賞した和田和弘の記録を塗り替え、同賞受賞のセリーグ史上最年長記録を樹立した。つまり史上初めて2000安打300本塁打リーグ優勝リーグ MVP を同一シーズンに達成したということだ。39歳でここまで成績を残すとは、プロ野球選手は何が起こるかわからんな。本人は夢のようなシーズンと語っており、これ以上の達成感はないと言っているな。こんな一気に達成することなんてないでしょ。続いてパワプロ2018のデータ。こちらは2017年度の成績が反映されています。能力の査定にあまり変化はありませんが、エラー、併殺が追加し赤得が増えたな。2017年度の成績は100試合出場し打率2割9分2厘、71安打、9本、48打点、盗塁2を記録。2017年は序盤はスタメン出場を続けていたものの、徐々にスタメンでの出場機会を減らし代打での起用が増えた。それでも5月4日の中日ドラゴンズ戦では8回裏に代打で登場して、三嶋拓也から決勝の敵陣に塁打を打ち、投手の数が517人となり、谷繁と並んで歴代最多タイ記録となる。さらに6月27日の横浜ベイスターズ戦で通算3500塁打を達成。7月19日の阪神タイガース戦で通算2284試合出場となり山本浩二と並ぶ。という感じで代打起用といえど大活躍のシーズンとなったな。ついに出場回数であの山本浩二さんを超えたのか。その後荒井さんはプロを続けるか迷ったが、2018年シーズンも現役続行。来年が彼の最後のシーズンになるな。これで終わりか。この動画長すぎだろ。そしてパワプロ2018シーズン終了時データ。こちらが2018年度の成績を元に作られた荒井さんだ。ミートは下がるもまだまだ現役を続けられるような能力だな。左投手 D もあるし広角打法もある。普通に強いぞ。2018年度の成績は63試合出場し打率2割1分9厘、4本、7打点、25安打、盗塁0を記録。41歳で迎えるシーズン開幕直前左ふくらはぎを痛め、開幕は14年ぶりの2軍となった。そして9月5日、シーズン限りでの現役引退を表明。広島市のマツダスタジアム内で記者会見を開き、若手が力をつけているカープの今後を考え、今年が良いのではないかと考えた。大歓声をもらえる中で喜ばせてあげることができていない。などと涙ながらに理由を語った。現役最終出場試合は11月3日にマツダスタジアムで行われた日本シリーズ第6戦で、8回裏に代打で登場してショートゴロ。その後9回表には一塁の守備についた。引退直後の2018年11月5日、中国新聞に荒井を称える全面広告が2ページにわたり掲載され、表面は酷評されている記事だが、裏面をめくるとガッツポーズをする荒井の姿に結局、荒井はすごかった。広告主黒田博樹。という文言が添えられたものとなったな。そして引退後野球解説者、野球評論家を務め、あるチャンネルでツイッターアカウント、LINE アカウントを作るという動画で再び話題になる。
今でも面白い人で、野球の魅力を伝え続けている。以上が新井さんのパワプロ査定の歴史だ。いやー、長かった。皆さん本当にお疲れ様。これからも新井さんの活躍をぜひ見てくれ。ということでまとめいくぞ。広島の新井選手は人望もありファンに愛された選手。途中阪神に行くこともあったが、最後は広島に戻ってきてくれた。パワプロの能力はエラー回避がコロコロ変わる印象があり、打撃面は D 以上のことが多い。守備面も適性が変わり忙しい印象を受けたな。いやー、新井さん長かったな。ホムどれも編集しながら死んでるんじゃないか？何を言っている。この編集が終わったらパワプロ考察の編集、そして架空選手の編集が待っている。ゆっくりなどしていられんぞ。これこそ、辛いです状態だな。まああいつには頑張ってもらうことにしよう。なんせ利用価値があるからな。え？ということで今回はこの辺で。さよならだ。さよなら。